他の方々に負けぬよう。我が命に従いその姿を現せ。攻撃します。以上はやらせないぐらいだ。もっと腕を磨かなく。
ランス、貴様は私のように操られることはないと思う。私はボーゼル様にその者の語る力など、そんなものと私の
としても突破する。これでどうだ。領地を守れるだけ。